皆様、いかがお過ごしでしょうか。レトロゲームヒロです。突然ですが、最近 iOS 版イースクロニクル1をクリアしました。今回はラスボスであるダルクファクトを倒し、エンディングまでを見ていきます。スマホのタッチ操作では厳しいので、今回は Bluetooth コントローラーを使いました。使ったコントローラーはこちらです。概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらからもチェックしてください。ラスボスの攻略として、1、必ず銀シリーズの装備で戦闘に挑む。2、火の玉は完全無視。3、ダメージを与えると足場がなくなるので、とにかく動き回る。この3つのポイントを押さえて、あとは運任せですね。それにしても、さすがのファルコム。BGM が素晴らしいです。個人的には思い入れのあるゲームで、iPhone に入っているだけで嬉しい気持ちになります。イースシリーズが好きな人にはおすすめのアプリです。それでは、スタート。you